たよ。ちょっと待って。非常に緊張乗せちゃうの。すごい器用。手離して。離せんの。さあ、モデルか。しっかり持って足で。そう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 。やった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 。耳が。これからまだたくさん練習します。また、人に歌を伝えるという歌える人になりたいので、ぜひよろしくお願いします。はい。それでは参りましょう。運命のファイナルジャッジ。来た。何？どうぞ。ごめんね、ごめんね。